こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日は、Deciding of You というですね、ハンク・モブレーの演奏ですごく有名で、ドラムは、その時はアート・ブレイキですね。この演奏非常に有名で、ものすごくセッションでよく使われる曲なんですね。なのでやっていきたいと思いますが、まあ、非常によくセッションで演奏される曲であるということ、そして跳ねたジャズのラテンのパターンですね。普通のラテンのパターンでもまあいいんですけど、この、感じはずっとみんな跳ねてるのですね、イメージ的にはね。じゃあその時のパターンはどうすればいいのっていう話と、まあ、テーマの前半のコンピング、左手の入れ方のブレーキから学ぶ、後半もまあ同じですね、コンピング解説をして、で最後エンディングバーって通してこう音を伸ばす時のやり方なんかを解説していきたいと思います。それでは始めていきましょう。ジャズのラテンのパターンっていうのはいろいろあるんですけど、これはあのラテンの僕の、まとめた動画がありますので、そちらの方を見ていただければいいかなと思うんですが、この曲の場合はピアノがドンツタンドンツカッカンドンツタン、まあ、ベースもそういうパターンを弾くんですね。そこに合わせてブレーキはこういうことですね。シンバルレガートが一緒にタムと一緒にシンコペーションします。感じですね。これでやるとすごくこのピアノのパターンにはまるんですね。ちなみにここキー F にしてますね。なのでリムは使わずに、これをやってるとイントロの部分が全然うまくいくんではないかなと思います。なのでこのパターンでやっていただければいいかなと思います。と A の部分が全部できますので、これでいいかと思います。これで覚えてもらえば別に他の曲でもハマるところはいっぱいあると思いますし、ピアノがドンツパーンドンツパッパンって弾くようなねタイプの曲の場合は全然これで処理できるかなと思います。はい、テーマの前半ですね。テーマの前半はここの、今、やったフィルリズムのパターンね、ここを8小節やっていただいて、でこれで A になります。イントロはですね、これ勝手にベースがドンツタンドンツタッタンってピアノもドンパーンって弾き始めたりとかするので、もう勝手に合わせちゃえばいいと思います。でメロディーが入ってくるまではずっと繰り返しです。でメロディーが入ってきたところが A になるので、メロディーが入ってきたら8小節間このリズムパターンを、で特にリムショット使わないので、もうこのままの持ちで、ブレイクがすごい大事ですね。ブレイクは基本オルタネートなので、こうですね。でこの曲コンピングを取ると分かるんですけど、全部この、自問自答型ってやつですね、問いかけて、というふうになってます。でこの上に書いてあるやつが、これが後テーマのやつだから、1回目は4小節の4裏からここと、でここに2つ、これも2裏からの、ここは4裏からの自問自答、っていうのが2回使える。で、後半はね、やっぱちょっとテンポ速くなって興奮してるから、ドラムソロの後だから、だからここは、自問自答がこんだけ入ってます。いう風になってますね。だいぶ興奮してる感じがすごくわかるって感じですね、ここの見てもらったら。というわけで、1回目のテーマの前半は ABAB' なんですが、ここのブレイクのところは8小節目でブレイクするので、クロススティック、この時にここでもう押さえつけとかないとってなっちゃうので、まあフラムにしたければでもいいんですが、っていう風に練習してもらえばいいかなと思います。じゃあ後テーマですね。後テーマも一緒です、ラテンのパターンがあるんですが、ブレイクする場所が7小節目の頭になります。最初の、A から行って、最初のテーマの方をやると、そのまま、この
ここに書いてあるじゃなくて、この中に書いてあるですね。これでやります。これだから自問自答の一個抜けたりですね。っていう風になってますね。はい、じゃあやってみます。ワン、ツー、ワン、ツー、スリブレイクしたところ、ここはピアノがピックアップで埋めてピアノソロに始まりますね。で、この盛り上げ方、この後のバッキングの盛り上げ方っていうのはメルマガジンの読者さんに、自動で送られるようになっておりますので、そちらの方を参照していただければいいかなと思います。で、あとテーマの方はですね、B からやるとやっぱりこう基本興奮してて埋めてるんですね。なので。あとテーマの方はここに自問自答入れてるので間に合わなくて4裏で止まってます。いってますね。ワンツーワンツースリーという形になってます。っていうところで伸ばすね。最後は振りだと思うんですが、ダラララダじゃーん。ちょっとリッとします。人情リッドと僕らの人情、うん、っていうちょっとだけリッとする感じ、人情リッドですね。人情リッドをした後は、クラッシュしてからで、まあアートブレーキ独特の玉回しエンディングの伸ばし方ですね。じゃーんってやった後は僕だったらとかやりそうなんですけど、ここのアートブレーキはですね、ジャーンって伸ばした後にタム移動します。ジャーンってやった後にで終わってます。なので、最後はタラララジャーンっていう風に終わってますということですね。なのでいろんなこう要素を自分の中に、まあなんかってやるだけじゃなくて、タムでバーって移動して、もうあの最初クラッシュしないで、もうこれで終わりきりみたいな感じですね。という形になっておりますので、This ID Go View のテーマの部分ですね。この曲やろうってなった場合は、まあドラムソロは、まあ、よくあるのはフォーバースだったりとかしますが、このテーマがここの部分が終わった後のピアノソロは最初からスイングに行ってます。原曲はね。ただセッションでやるときはこのテーマの形を一回やるっていうのがすごく定番なのですね。なので、普通にここラテンでやって4ビートでやって、でラテンでやって4ビートでやって、ここで止まってみたいな。これ止まらないかな。ラテンと4ビート、ラテンと4ビートってやることが多いかな。っていう形で、演奏することがすごく多いので、その辺を覚えてもらうと、そのブレイクは必ずするんですよ。テーマの最初のところのね、あとテーマの後半のところで必ず2小節のピックアップ、これはやるんです。この後ラテンに行くかどうか結構ベースと見合わせるっていう感じですね。ラテン行くみたいな感じ、フォービート行くみたいな感じに、そんな感じですね。なんとなく空気で、もう一回ラテンやろうかみたいな感じになるとラテン、まあだからここのところでラテンのヒルイン入れると、まあ、ラテンに行きたくなるようなフィルイン入れるか、ダダダ、うんうん、ロールとか入れちゃうとなんかフォービートに行きたいかなって感じになると思います。ということでございました。今日はシンバルをですね、いつも僕のセットですね、これジルジャンのヴィンテージオールドでございます。こっちはコンスタンチノープルで、これ30万ぐらい一応する。一応こだわってるんですよ、シンバルね。普段は持ち運び大変だから、カメラ3つで撮ってるしね。ということでですね、今日はまあ、余裕があったので、シンバルを使ってみました。スティックは、ヨシキモデルを使わせていただきました。というわけで、本日は以上になります。ぜひ、この曲マスターしてみてください。This ID Go View のドラミングでございました。本日も、最後までご視聴ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方で、ぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて、毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。
三大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。